こんにちは、新大リーメンバー24卒の鈴です。シオンです。稲山です。はい、ということで今日の動画はガクチカ対決ということで、この動画を見ればインターン、アルバイト、サークル、それぞれのガクチカの話し方のコツであったりとか、ぶっちゃけどのエピソードが一番強いのかみたいなところが分かる動画になっていますので、ぜひ最後までご覧ください。ということで、本日面接官をしていただくトイさんです。お願いします。よろしくお願いします。外資就活 .com ワンキャリアさんなどで、就活の、支援をさせていただいていまして、確実内定という本も出していますので、皆さんよければ読んでください。今日はよろしくお願いします。お願いします。はい、ということで早速稲山くんから。はい、稲山くんは僕のガクチカがサークルです。一番皆さんに身近なガクチカだと思うんで、ね、頑張ります。早速ですけれども、学生時代に頑張ったことを1分程度でお話しいただけますか。はい、私が学生時代頑張ったことは、所属していたサークルで大型のイベントを実施する文化を醸成したことになります。前提として1年生から3年生で構成される100名程度のバドミントンサークルに所属していたんですけれども、コロナの影響もあって大型のイベントを実施する回数がどんどん減っていって、サークルがちょっと閑散としているという状況がありました。で、そういった状況から僕は後輩たちが大型のイベントを自立して実施する文化を作りたいなと考えまして、まず後輩たちに大型のイベントの楽しさを実感してもらうこと、次にその大型のイベントを実施する経験を積んでもらうことの2つが必要だと考えました。で、これを達成するために行ったこととして2つのイベントを行いました。1つ目が僕たち3年生の代が中心となって、ハロウィンのイベントを実施して、そこで40名程度参加してもらって後輩たちに楽しさを実感してもらいました。で、次に2つ目のイベントで後輩たちから有志で3人募って、僕とその3人の4名で40名程度の運動会を実施して、後輩に実際にイベントを運営してもらう経験も積むことができました。で、結果として僕たちが卒業して以降亡くなっていたレクだったりとか、あと60名程度の合宿が復活したりとか、そういった形で大型のイベントが増えていくという結果につながったので、頑張ったこととして大型のイベントを実施する文化を構築したことが、あると思います。以上です。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。早速ですけれども、1分程度で学生時代に力を入れたことを教えてください。はい、ありがとうございます。私が学生の頃に力を入れた経験は塾講師としての経験になります。具体的には塾講師7名のリーダーとして、生徒全員を 100% 志望校に合格させたという経験になっております。前提からお話しさせていただきますと、私の塾一学年60名ほど抱える高校受験塾で、前年に担当してた3年生の合格率が7割を切ってしまったというような形になっております。次の3年生に関しても、ちょっと課題の提出が芳しくないのに何の対策も講じられていなかったというところで、前年の二の舞になることを危惧して、施策を講じさせていただきました。目的としてはやはり生徒全員が志望校に合格すること、そのために要素を分解させていただいて、志望校合格するためには課題の提出率を上げる、そのためにはモチベーションを上げるという中目的小目的を設定いたしました。施策は主に2つで、1つは模試ごとの成績の分析、もう1個は毎日のアンケートですね。これらによって、生徒のモチベーションをアップさせてまいりました。結果としては課題の提出率も 50% 程度から 100% 程度まで、上昇いたしまして、生徒も 100%、志望校に合格してくれました。ついでにはなるんですけれども、僕自身も、地域で一番の授業力を、表彰されるような形になりました。はい、これが私の学生の頃力を入れた経験になります。ありがとうございます。ありがとうございます。早速ですけれども、学生時代に力を入れたことを1分程度でお話しください。私は長期インターンの経験に最も力を入れました。就活 YouTube 旬ダイアリーというチャンネルを運営する会社で約2年間動画ディレクターとしての仕事をしておりました。ここでは約5人のチームで、私はその中で企画考案から動画公開まで一気通貫して仕事をしておりました。で、ここでの一番大きな成果としては、チャンネル全体の視聴回数の平均を1万回から3万回の3倍に伸ばした経験です。で、この3倍に伸ばすために工夫したことが2つありまして、1つ目は常に新しいことを取り入れるっていうこと。で、2つ目は出演者にファンをつけるっていうことを行いました。で、1つ目に関してなんですけど、全体 YouTube っていうのはアルゴリズムだったりとか流行の変化がすごい早いメディアだったんですね。なので常に就活の市場だったりだとか、就活のニーズっていうところの最新の情報をキャッチアップして、それを企画に反映させるっていうことを約2年間ずっと行っておりました。で、2つ目の出演者のファンに反感については、 YouTube は企画の面白さっていうよりかは出演者にファンがついて動画の視聴回数が伸びていくメディアだったので、私含めて約4人の就活生にファンをつけて動画の視聴回数を伸ばすっていうことを行いました。以上が私が学生時代に最も力を入れた経験です。
はい、ありがとうございます。はい、ということで皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。どうですか、自信のほどは。まあ優勝したかなと思います。じゃあ次。いや結構緊張しました、久しぶりに話したんで、うん、はい、いやでもできたんじゃない。優勝したかなと。すごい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 急に頑張ったよ。はい、私は普通にこの就活時代の長期インターンのこと話してたから、うん、そこまで緊張はしなかったかな。はい、はい、ということで、じゃあ早速なんですけど、問いさんにまず一人一人にフィードバックしていただいて、でその後最後に誰が一番強かったのかを結果発表していただきたいと思います。はい、では発表順でまず稲山さんから失礼します。はい、稲山さんすごく素晴らしいですね。おそらくこれをいわゆる日系企業で、発表した場合はほぼほぼ内定取れるんじゃないぐらいの、まあ、簡単に言うとハロウィンやって運動会やっただけな話なんですけど、それでも何が素晴らしいかというと、ハロウィンや運動会をする必然性が稲山さんに全くないんですよね。確かに。サークルで本来何もしなくてもいい、うん、でその中であえてそのリーダーシップを取ってサークルを盛り上げようとした、はい、そしてそれがですね最終的に、まあ、さらにその翌年への施策に続いていったっていうことは、稲山さん一人の力で離職率を下げたっていうことですよね。ですので稲山さんが今後もし会社に入られた時はおそらくその辞めそうな人とかがいたら気にしてあげて、うん、でその人が辞めるのを止めることができるだろうなとか、うん、あるいはチームの働く気持ち、モチベーションを高められるだろうなっていう期待値がもうすごい上がる素晴らしいエピソードでした。満点。じゃあサークルの人が、全般的にですね自分のエピソードをこうやってお話しされる時のポイントなんですけれども、ビジネスで例えてもいけるような話を探すっていうことです。今の稲山さんの話素晴らしかったのは離職率が下がりそうとかそういう話につながったことですね。でもこれが稲山さんがいくら頑張った話だったとしても、これって仕事場で結局何の役に立つんだろうって思われたら終わりなんですよ。なのでサークルの自分が頑張った話がいっぱいある中でもそのビジネスに最も近いものを選んでほしいなと思います。じゃあビジネスに最も近いものって何やねんと、それは3つ条件があります。1つ目は、自ら動いていること、2つ目が、チームワークであること、3つ目が数字で表現できる成果になっていること。稲山さんの話は全てを満たしているので、だから満点に近いわけですね。続けてですね、フィードバックをさせていただこうと思います。翔さんはですね、非常に構造的にお話をされますね。すごかったです。エピソードが素晴らしいのはもちろんのこととして、うん、非常に頭にスッて入ってくるような分かりやすい話をしてくださいました。エピソード自体に関しては、うん、あまりに素晴らしいので、おそらくここで来る質問は、うん、ファクトチェックが来ると思いますね。本当にお前はやったんかみたいな、そういう確認が入るぐらい素晴らしい、凄まじい成果だと思います。続けてアルバイトでじゃあどういう風にエピソードを生かしたらいいかっていう話なんですけれども、アルバイトは自分がプレイヤーとして評価されたいかリーダーとして評価されたいかでやり方が2つに分かれます。その現場でモリモリ頑張れますという自分を売り込みたいのであれば、とにかく粘り強く例えば生徒に指導したとか、そういう話の方がおそらく受けがいいです。で逆に自分が幹部候補あるいはリーダーとして評価されたいなと感じるのであれば、今回ですねシオンさんがお話しされたような全体のスコアを上げるとか、はい、そういう方な話に持っていかれたら良いと思います。本当に素晴らしかったです。ありがとうございます。では、最後にスーさんのフィードバックをさせていただきます。はい、安定感のあるインターンのエピソードで私としても非常に聞き応えがありまして本当に良かったです。で特に素晴らしいのがリーダーシップを自分から発揮していることと、スーさんのお話のされ方にはこうおそらくその仕事の内容をしっかり掌握されている、きちんと管轄してこの話をされているであろうという安心感があります。で、なぜこの安心感が発生しているかというと、結構詳細な情報がちょっとずつ入っているというのが大きいと思います。大雑把にこういうことをやりました、ざっくりこんな話でしたっていう話し方をすると分かりやすい一方で、この人本当に中身分かってたのかなっていうところが出てきますが、スーさんの話は中身の分析まできちんと1分以内で話していらしたので、そこがですね詳細まで分かっている上で、き
ちんとやり遂げたんだなというところが分かって、うん、この人なら仕事をしっかり任せられるだろう、詳細も分かった上でプラン立てられる人だろう、うん、という信頼感が非常に生まれる素晴らしい話し方だったと思います、うん、インターンの中で、どういうふうにエピソードを作っていったらいいかっていう話をすると、はい、そもそもインターンって、まあ、仕事上のプロジェクトの話なので、うん、最もビジネスライク、最も会社で働く姿勢に近いお話になってくると思います。正直やりやすいというのはあると思います、うん、だからといってインターンに参加したということだけで満足してそれを危機として語る学生が後を絶ちませんで、先ほど言った根源的な、まあ、3つの要素であるチームワーク、リーダーシップ、数的成果の全てを満たさないインターンの話をする人はかなり多い、うんです。ですので、今回のすずさんのお話のされ方をちゃんと参考に皆さんしていただいて、数字で現れる成果でご自身がどういうふうに自分から動いてチームを動かしたのかという3要素1分以内で詰め込めたらもう素晴らしいと思います。ということで、フィードバックが出揃ったということで誰のエピソードが一番良かったのかっていうのを問いさんから発表していただきます。しおんさんです。わじゃあなぜしおんさんが勝利したかっていうところなんですけれども、最もまあ構造的にお話ができていたっていう話し方の面で一番差がついた、まあ、率直な話、トップ企業っていうのは100人単位で採用するものですから、おそらく3人とも内定はすると思います。非常に難しい戦いでした。よかった、よかった、おめでとうございますありがとうございます。どういうふうに話したのか、うん、話し方としては本当に目的を立てて、その目的がじゃあちっちゃく細かくするとこれとこれになってっていう話をした時に、まあ、なんか一番最初に話したことと一番最後に話すことがちゃんとまとまってるか、うん、まるでつながるかみたいなところを意識して話してましたね、うん、じゃあ構成としては目標とエピソードと結果で、うん、ここが目標とエピソードと結果に一貫性があるように話した、うん、そうですね。でしおんさんを真似るコツなんですけど、自分が話すときにこれから何の話をしますねって宣言するだけでも変わります。はい、ということで、まあ、優勝は、アルバイトのしおんくんだったんですけど、うん、今日メンバーそれぞれ長期インターン、アルバイト、サークルっていう風にさまざまなエピソードを話したんですけど、長期インターン、サークル、アルバイトでどのエピソードが強いとかってあるんですか？ぶっちゃけで言うとそんなにはないです、うん、そんなにはないですが、作りやすさで言えばインターンが一番楽だとは思います、まあ、でそれは単純に仕事の現場に最も近いエピソードなので、うん、先方がこの人はきっと働いてもらったらこういう活躍をするなっていう想像しやすい、話が出やすいというだけのことです。最も難易度が逆に高いのはサークルだと思います、うん、なぜならサークルは、まあ、一番そのビジネスから遠いものになりがちですので、サークルの話を盛り込まれる場合はそれがいかに仕事の現場で例えられそうな話なのかを意識していただく必要が特にあると思います、うん。ということで今日は3人それぞれ話していきました。まとめると全員のエピソードに共通してビジネスに例えられるような話をするとグッドっていうことが分かりました。であと3つの大事なポイントですね。自ら動いているか、ちゃんとチームワークを意識しているか、であと最後数的成果をしっかり話しているかっていうのが大事っていうことが分かりました。ということでこれから就活をする2号卒の皆さん、今日の参考にしてぜひこれからの就活頑張ってみてください。であと問いさんの情報は、概要欄に貼ってありますので、確実内定だったりとかぜひチェックしてみてください。ということで本日もありがとうございました。ありがとうございました。せーの、じゃあな。ここで信頼リーからお知らせです。期間限定で ES 添削サービスを無料で実施しています。 ES は添削してもらったら通過率マジで上がるんで、この機会に活用してください。夏こそ頑張ろうと思ってる就活生に向けてダイアリーからの応援キャンペーンの方です。ありがたい。この夏限定なので概要欄のリンクからぜひチェックしてみて。